ですね。茶室2畳の茶室、これ1畳2畳なんですが、これ角度でいいの、もう昔っぽいやつな。ここ実は、炉が切ってありまして、ここでですね、お湯を沸かして、でお茶を作って、抹茶を炊いてですね、で お茶をこう出すというような、そういうスペースですね。でここにこう、お軸をですねしてということで、はい、ということで、あ、ね、茶室ですね、ここ茶室です、ここは、はい。で、弁柄、はい、そうですね。で、弁柄をかき落としたんですけど、まあ、すごい味が出たんで、このままの状態にしてます。で、ここと床の間は、かき落としたままにして、あとは、まあ、漆喰できれいにしたんですが、さっき見ていただいた目通りが、今度上から見ていただきます。ここを見てください。はい。この上からですね。はい。これだけじゃないよ。花嫁さんで写真撮りよるわ。そうですね、いつも必ず、映画のロケとかいろんなことでも使ってます、いつもね。はい。そして、こちらがですね、これはでも品質としては大きさもちょうどええな、うん、よいしょ。板をこうして、畳をこうしたのか。うん、そうですね。ここもちろん頭当たりますけど。あ、はい。で、ここ欄干こうね、こんだけ、作りまして、で、面白いな、うん、これそれスイッチがないんで、ここでスイッチないんです。あ、はい。で、これがさっき言った桜ですね。はい。だから、春になったらここはね、桜で、この風景かっこいいわ、これ持ってこうやってやるの。はい。わぁ。この下で、皆さん、ね、お茶されて、だからあそこの戸が全部スライドで開くようになってます。で、お茶する人はこの中に入ってきてというようなことで、なんかネズミ小僧が走ってきたよね、これバーッと。あと、まあ、蔵の方、ちょっと今日も工事してるんで、蔵の方上がりませんけど、はい、蔵の2階に上がりますと、あちら側に窓がありまして、そこからは美観地区の川の方が一望できます。で、蔵は定員が2名です。蔵が良さそうですね、ほんま。蔵はね、タップですね。おじさんは、まあ。おじさんは、はい。という方ですね。はい。ではでは。行きましょうか。はい。